もしも僕以外に愛す人ができたらというと、例え話は嫌いと君はしかめつら。でもね、私よりも好きな人がと君が言うと、例え話は嫌いなんでしょうと僕は笑う。それでもさ、もし僕が星空の向こうへ旅立ったとしても、またいつか僕の誰かと恋に落ちては笑ってきたね。どうか俺を出してよと彼は笑ってた。いつになるか僕も今はわからないけど、ずっと待っているからゆっくり向かっておいで。